ネイチャーハイクのことを新しく、どこだっけ、セカンドストリートやっていきます。焚き火40分かかってやっと着きました。何やってもなんかつかなくて、今日やっとついたのがティッシュ。あんま良くないんだろうけども、ティッシュしかなかったのでティッシュでつけました。よかった、ついて。なんかライターの残りのオイルガスも少なかったのでちょっとやばいなと思って、一応カップラーメンは持ってきたんですけど、ほとんど焚き火で作るものしか用意してなかったので食べれないことになった可能性も
大変だったから簡単料理でいいかなと。むしろカップラーメンだけでもよかったんですけど、焚き火でも前回はやれなかったからなと思って今回はやりましたけど、3時半には撤収しないといけないので、あと2時間か。お昼寝もする予定だったんですけど、お昼寝もできないので、ご飯食べて撤収して、デイキャンプ忙しすぎる。早くもう泊まりで行きたいです。今コーヒーを作ります。カフェラテ？カフェオレ。いけてるよね。もうちょっとだったかな。ここ焼こう。お湯こぼした。大丈夫か？なんでお湯こぼした？いただきます。うまっ。